皆さんこんにちは。今日はですね、イエロー系のビタミンカラーを使ったメイクをやっていきたいと思うんですけれども、これからの季節は夏ということで、ちょっとフレッシュなカラーを使って浴衣に合うメイクだったりとか、あとは海に行く時に少し目元がおしゃれに映えるメイクを提案したいなと思って、名付けてパイナップルメイクというメイクをですねやっていきたいと思います。私が勝手に名付けただけなんですけど、ほらパイナップルってイエローで、オレンジ味もあってジューシーなフレッシュな食べ物じゃないですか。今回はそういうメイクをやっていこうかなと思って、今この完成されているメイクはこれなんですけど、少しモテというところもですね意識してメイクしているので、そこにも注目して皆さんぜひ見てみてください。それでは早速パイナップルメイクスタート。それでは早速眉毛からやっていきたいと思います。私の毛質なんですけど結構固めなので、私はペンシルをいつも使うんですけど、すごく細めの毛質で毛一本一本を付け足すような感じで描いていきたいので、細めのペンシルで毛と毛の間を埋めるように描いていきます。で、眉毛の黄金比は眉頭が薄く眉尻にかけて濃くなっていくのが黄金比って言われているので、あまりこの眉頭の方は濃く入れすぎちゃうと糊みたいにくっついた眉毛になっちゃうので、それは気をつけて描いていってください。もしこの眉毛と眉毛の間を近づけたいっていう人がいたら、スクリューブラシでぼかしてあげると淡く色が出ます。こんな感じです。そしたら次にアイメイクやっていきます。今回は結構、ちょっと攻めた色にしたいので、イエローって私はなんですけど意外と指でのせた方がちゃんと発色するので、アイメイクはぼかしが一番大事で、綺麗にぼかせればぼかせるほどアイメイクが繊細に綺麗に見えるので、ブレンディングブラシ、ぼかす用のブラシでぼかしていきます。こんな感じです。イエローってイエローベースの方が向いてるって思われがちなんですけど、ブルーベースの方だったら黄身が強い例えばファンデーションとかを使っていただくとちゃんと黄みがかった肌になるので、こういうイエローもちゃんと馴染むので、ベースを変えると意外と肌に馴染むんですよね。私はイエローベースなんで普通にいつも通りの黄みがかったファンデーションのまま使ってるんですけど、はい、こんな感じです。次はオレンジを使って二重幅にオレンジをのせます。で、私が今回のせるこのオレンジのカラーも結構濃いめなんですね。なんですけどこのブラシでのせることによって濃くつきすぎないので、この二重幅にのせるときは私指じゃなくてブラシで繊細に入れます。はい、こんな感じです。なるべくこの段階ではラメの粒子が入ってないアイシャドウを選んであげてください。ラメが入っちゃうとハレーションを起こしちゃって光で色が飛んじゃうんですね。だからパールが入ってないものを使うことをおすすめします。次はアイラインに行くんですけれども、私はいつもまずこのまつげとまつげの間を埋めていくんですけど、私が持ってる筆の中で一番細いんですけど、すっごい細いブラシ、濃いめのブラウンのパウダーを取ってまつげとまつげの間を埋めていきます。で、埋めるときはこの鏡を下にしてこうやってまつげとまつげの間を埋めていってあげたら描きやすいです。で、これは太く入れちゃえば入れちゃうほど逆に目がねちっちゃく見えちゃったりするんですよ。で、これをパウダーで埋める理由が、リキッドは
目元をはっきりさせたいとか目力をアップさせたい時に向いてるんですけど、パウダーはナチュラル感とか目のボリュームもパキッと出すんじゃなくてじわっと出してくれるから、私はパウダーでいつもここを埋めてます。リキッドが描きやすい人はリキッドでもいいんですけど、すっごい細いリキッドタイプを使ってあげた方が私は馴染むと思います、目にちゃんと。こんな感じです。でもこれやると全然目の大きさが違うんですよね。こんな感じです。跳ね方は自分のなりたい目でいいと思います。垂れ目なら下目に、つり目なら上目に。私は横幅を出したいので横にまっすぐ引きます。こんな感じです。次は粘膜カラーのパープルレッドみたいな色なんですけど、粘膜カラーなら何でもいいんですけど、目のくの字になる部分があるんですけど、その中を埋めます。結構繊細にやらないと危ないんですけど、ここに入れてあげると目と目の距離が少し近くなる。ただ目と目の距離がもともと近い方はやらなくてもいいと思うんですけど、目と目の距離を近くしたいとか、こうもっとクッと中に入った目に見せたいっていう人には向いてると思います。でその後に綿棒でぼかす。こんな感じです。さっきこのまぶたに塗ったオレンジ色があると思うんですけど、それと全く同じ色、目の下まつげの際を埋めていきます。普段のメイクだったらここはあまり埋めないんですけど、オレンジをもっと目元に出したいので、この目の際にオレンジを入れていきます。でここは涙とかで取れやすいんですね。なので外出する前のメイクとかだったら意外と濃く入れてあげてもいいと思います。はい、こんな感じです。こんな感じです。そうするとさっきよりは目元にオレンジが強く出たかなと思います。まずはビューラーで上げていくんですけど、根元をしっかり掴んで根元を上げるタイプなんですけど、これはね多分まつげで一番目力が出るところだと思うので、今回のメイクはこんぐらい結構しっかり上げます。まつげのベースをここの生え際、根元だけにつけます。全体的に塗る方いると思うんですけど、まつげのこの降りてくるのとかを防ぐためのものなので、基本根元だけでいいんですよ。こうやって細かく入れてあげる。髪の毛でも根元をしっかりアイロン通せば言うこと聞くじゃないですか。それと一緒です。次はマスカラに行くんですけど、ブラックで締めたいとこではあるんですけど、夏なので淡い色でブラウンを使います。でこれもまつげの上、毛先にのせていきます。なんでかっていうと、今回はまつげの長さを出したいんですね、ボリュームというよりは。なので毛先を中心に入れてあげるけど、物足りないなと思ったら全体的につけてあげてもいいと思います。カラーのマスカラって部屋の中よりも外にいる時の方が可愛さがより伝わるんですね。だから結構繊細に丁寧に入れてあげた方がいい。外だとしっかり見えるから、マスカラのこのダマ感とか束感とか。はい、こんな感じです。私これブラウンだけど多分元のまつげがあるから結構強くなるんです。だからアイラインはわざとブラウンにしました。多分これでブラック使っちゃうとめっちゃ強くなっちゃうのでこうしました。
上まつげにさっき根元に入れたみたいに下まつげも根元だけに入れていきます。さっき使ったブラウンを入れていくんですけど、これがつけすぎ注意なので、このマスカラをティッシュオフします。これでティッシュオフしてあげて、もうちょっとでなくなるかもっていうなくなりかけのマスカラって意外と塗りやすいんですよ。あれっていくら強く入れたとしてもべちゃってつくことがないから、だから私は今その状態にしました。このブラシを今。そしたらこれを横にウィーンって入れていくんですけど、つきすぎないんですね、これティッシュオフすることによって。だからもともとまつげがすごいあるって方はこの方法を試すとナチュラルですごく可愛らしい目元が作れると思うのでおすすめです。こんな感じです。さっき使ったここのアイラインで使ったブラウンがあると思うんですけど、それよりもワントーンくらいブラウンで、ここの目尻の際の下の部分にキワキワです。キワキワを攻めて少し濃い色を入れてあげる。ここに少し濃い色を入れてあげると目元が締まるんですね。かつ目尻が下がる。だけど垂れ目にはならないっていう魔法のゾーンです。だからここに少し濃い色を入れてあげるけどちゃんとぼかしてください。ブラウンとオレンジってすごく相性がいいので、さっきこの目の下の際、まつげの際にオレンジ入れたんですけど、ここにいきなりブラウン入れても色は馴染んでくれるので違和感はないです。だからそこは大丈夫です。少しですね遊び心を入れたいなと思ってリキッドタイプのこういう大粒のラメが入ったものってあるじゃないですか。目頭に入れていきます。はい、このくらい伝わってるのかな。ここです伝わってるのかな。そしたらこれも馴染むようにぼかしていきます。でこの今回使ったラメがオレンジとピンクが混ざったラメなんですね。光るとオレンジとピンクっぽいんです。だからオレンジにはすごく相性がいいんです。ここでちょっとブルーっぽく光るものとかだったら馴染みは悪いと思うんですけど、それはそれで個性的で可愛いんですけどね。もちろんちょっとモテも入れたいじゃないですか。だから馴染みいいものにします。たまに動いてる時に分かるぐらいがちょうどいいです。キラッとしてるぐらいがちょうどいいです。可愛いです。そしたら次にチークを入れていきます。ここでオレンジチークもあるんですけど、オレンジチークを入れちゃうと少し個性的すぎる、おしゃ顔すぎてしまう。それはそれでグッドだと思うんですけど、やっぱり血色感っていうところを重視してチークは入れたいので、オレンジ味はあるんですけど肌なじみのいい色を選んであげてください。チークって意外と難しいですよね。私チークが一番難しいと思ってて、メイクの中で実は私はねなんですけど、人の骨格によって入れる場所も違うければ意外とこの色いいと思ってつけると全然自分の血色に合わなかったりするから難しいんですけど、血色感はあるんだけどオレンジ味がある色を使います。そしたら私の骨格が結構ここに影が入るんですね。外側に影が入る輪郭をしているので、ここの輪郭に沿って入れるのもありなんですけど、少し私は多分クールかキュートだったらクール顔なんだと思うんです、自分の分析ねだから少しキュートを入れたい、チークで。なので入れる場所を目の下のこの辺りに入れます。ただこれを入れすぎてしまうと浮いちゃうんで、チークだけが。こんな人いないと思うんですけど、私は
チークはいつもブラシ2個使ってて、1回入れてぼかす用のブラシ使うんですよね。この1本のブラシでさささっと終わらせたいところではあるんですけど、チークって一番顔が変わるんですよ。骨格を作れちゃうし、ボリュームを出したいところにチークって入れたりとか、血色感を出したいところに入れるんですけど、全然顔の印象変わるから、はい、こんな感じです。伝わっていますね。はい、こんな感じでチークを入れたら、私はここでハイライトを入れるんですけど、ふわふわの大きめのでふんわり入れるのが好きなのでふんわり入れたいんですけど、まず私は鼻先に入れます。ハイライトを入れる位置は高く見せたいところに入れるので、この鼻先は高く見せたい、だから鼻先にまず入れます。で、ここに入れる人もいると思うんですけど、私はここには入れません。この鼻先だけに鼻先を主役にしたいんで、あんまここは鼻孔のとこは入れません。ここも入れる方いると思うんですけど、可愛い顔を作るときはここは入れないことをおすすめします。結構ここが張ってるように見せるのはビューティー寄りの顔になってしまうんで、だいたいハイライトってここに入れると思うんですけど、私はもうここがあるんです。高いんです、位置が、骨格が。だからさっきチークを入れた位置があると思うんですけど、その中心にほんのりのせます。入れすぎるとチークが飛んじゃうから、色味がほんのり入れます。もしこの作業が難しいなとか思ったら、パール入りのチークを使ってあげると一発で完成するんで、それも試してみてください。はい、こんな感じです。動いた時に分かると思います。そしたら最後にリップに行きます。まずベースというか下に塗るリップの色は色味がかったオレンジを使います。で、オレンジ色のリップは血色が良すぎるので、こんな感じで手で一旦ぼかします。イエローって赤みを抑える効果があるので、結構血色感を悪く言うとなくしてしまう。だから今使ったオレンジはイエロー味が結構入ってるオレンジなので血色がなくなってしまうので、この上にリキッドタイプのオレンジ色を重ねます。これは中心に重ねる、中心から外側にボケていくっていう感覚でのせていく。で、私は最後にティッシュで軽くオフします。はい、そしたらじゃん、私の夏のパイナップルメイクはこんな感じです。じゃーん、どうですか？私的にはリップが主役かな。リップが可愛いです。これただこれで目元もめっちゃはっきりオレンジとかだときつい顔になっちゃうけど、そこのバランスを取るとすごく可愛い、モテも意識できるパイナップルメイクになると思うので、皆さんぜひ参考にしてみてください。これもうちょっとチーク濃く入れても可愛いと思います。ただ私はちょっと性格上っていうかこのくらいにさせていただいて、白とかオレンジとか黄色が入った浴衣にしたいですね、私はね。だからちょっと今年の夏は絶対浴衣着たいんでちょっとしますんで、ちょっと SNS に載ったらぜひちょっと見てみてください。今回はパイナップルメイクをやっていったんですけれども、季節によって例えばリンゴメイクとかイチゴメイクとかもあると思いますし、あとは流行りのメイクとか、あとはパーツごと取ってまつげの上げ方とか眉毛の詳しい描き方、うまく描くコツとか、そういうのも知りたければコメント欄に、教えていただければ私も動画にしたいと思うので、
ぜひ皆さんコメントを送ってください。今回はこのパイナップルメイクにも、例えばこの目頭にラメを入れて少しキュートにするとか、例えばパキッとオレンジすぎないでそれをうまくぼかしてモテに持っていくとか、結構モテを意識したパイナップルメイクになってると思うんですけど、皆さんモテたいじゃないですかね。今回はパイナップルメイクだったんですけど、次の動画でもちゃんと私はモテるテクニックをね一つは入れていきたいと思っておりますので、私なりのモテメイクも、ちょっと期待していただければなと思います。